斉藤龍介、八郎。昔な、秋田の国に八郎って山男が住んでいたっけもの。八郎はな、山男だけから背が低して高かったっけものだ。ちょうどあるあの樫の木な、あのぐらいもあったべせ。そして樫の木のようにすいすいとよくのんびて、カンカンカで八郎の腕や肩や胸など見てっと、あんます大きくて見てるものはほーいと笑って、つい気持ちよくなってしまったど。だどもな、八郎はバカけなやつで、まっとまっと大きくなりたくてせ、山から浜まで駆けてっては海さ向かって、うーい、うおーはがんだと。だっけし、そのたんびに八郎の胸はミキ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 って大きくなってな、ままんで鍛冶屋のふいごみでえにふぐらあがって、トゲ屋の作るかごみでえに大きくなって、浜の漁師が使う大びくほどもでっかくなって、しめには家一軒すっほど減るほどにも拝ったどし、それにつれて頭もでっかくなったべせ。だから頭にはひわだのむぐだの山柄だのが巣をかけてせ、時には珍しく巣は作らねえ格好だのまでがやってきて、ピチピチチチチチクチク格好と泣いたどや。八郎が朝起きんのはな、この小鳥めらが火の出るのと一緒にピチピチチチチクチクカッコーと泣くもんでよ。それで一人でに目が覚めたんだど。そしてしばらくは小鳥どもが驚かねえようにじっとしてるども、八郎はすぐまた大きくなりたくなってよ、浜さ駆け下りたくなるどもマンツー。小鳥めらがめんこくて我慢してらど。だどもダメだ。今では山みでに大きく拝った八郎の胸のどっからかよ、ああ、おらもっと大きくなりでえなって気持ちがよ。夏の空さかがる雲みでえにむくむくって湧いてくんだど。すっと八郎はわーいと羽を着て浜さ駆け出すんだど。いや、その時はなんとも見事なもんでよ、頭の神さちりばめられた小鳥めらが一時にパーッと飛び立ってな。それでも八郎の神長さ自分の巣があるもんだから、あんまり離れねえで霞みでえに頭の周りにピチピチチチチクチクカッコーと飛び回って、そりゃあきれいだけど。浜さ出た八郎はよ、砂の上さべごっこ一匹ほどずつもある足こふんばって、くすのきみでえだてっこ腰さあれがと、胸の周りさもちょもちょたがる雲子をふいふいとふいでせ、それから海さおーおーいと叫ぶのよ。だども海はもっと大きいもの、平気な顔してドドンドドンってなってるべ。そこで八郎はアイスカだね、アイスカアイスカって、まだ山さ帰るんだど。
ある日のことせ、はじろうがまだ浜崎たっけせ、一人の面形おどごわらすが、海見でわいわい、海見でわいわい、ないでだど。はずろうはわらすどごつまみあげで、八丈敷きもある手のひらさのっけでわげきいだど。したっきゃそのわらすこ、なぎなぎかだるどごきけば、毎年毎年海あれでせ。そのわらすどごのおとうのたは、塩水かぶってダメになってすまうんだど。で、こどすもどうやら今日あたり水かぶりそうでよ。おどうもおっかも村の人もよ、わらすどごかまわねえで、大騒ぎで水くせぎにかかっているんだど。はずろうはよ、心の優しい山おどごであったから、おどごわらすがめんこくってよ。泣くな泣くな、おらが遊んでやるからな、って言ったども。その豆みでえだおどごわらす、あっちで大勢してどで気づいて大騒ぎしているおどおっかの方を見てはわいわい。白い長い歯をむいでえへえへ笑う暗い海見ではわいわい。ないで泣きやまねえので、はじろもよ。おっきなおっきな山男だったども、つい悲しくなってせ。石薄みでだ涙こ一粒ぽろりとこぼしてな。だばわかった、待ってれって言ったど。そしてガヤガヤワイワイってちっぽけなどでこ気づいている百姓がださ向かうど。おーい、待てー、おらが捨てけるべーとかだってな、海の方にらんだど。今度ぎゃもう沖は真っ暗で、海はひっちぎれだ黒い雲を頭の上さひっかぶって、その上まで白い波を馬のように跳ね上げてせ、ザザーンザザザーンザとな、ままんで噴水のようであったど。八郎はよ、びしゃびしゃ傘に振って足こ髪にくる波子蹴飛ばしてよ、手のひらさ乗せだおどごわらすこ、しぶきのかからねえところさおいでやるとせ、ピューピューって山のふもどさ走って帰ってせ、いやーって山さ手をかけて数ごとしたど。したども山は山だもの、どしどし行ったとも少し動いたきりで、あとは動かねがったど。はずろはな、これはダメがなと思ったど。したともし、あの男はラスコの涙振り飛ばして泣いでんのを考えっとよ。なんのこったらよまとさがんだど。そして山のふもととてっぺんさ両手をかけっと、めきめきイエーサイユッサゴワラゴワラガラガラよ、とうとうしょいあげで顔真っ赤に力んでな、ひょろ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 って浜の方さ歩き出したど。浜さ近くなっとな、村の人がだはハズロが山こしょってきたのでたまげてしまったどもせ。海のやつは怒ってさみーさみー風こピューピューって吹きつけたもんでんな、ハズロの背中で山はハズロおらさみおらさみってガダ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 震ったど。したども八郎はな、黙ってれやがましい、わらすこないだればかわいそうでねがって、その山っ
こ海ん長さいやってほったどせしたきゃなんと海のやつザバって真っ二つに割れでよ我ら二つが黒い太陽まで飛び上がってせ夕立のようにビシビシッと降ってきた海の水はザバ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 って小木の方さ行ってしまったど。これを見て百姓がだは喜んでよ。なんとありがでこった。これで海の水せき止まった。オラガダのタはもうでえじょぶだ。ハズロはえれえ山男だって口々に語ってよ。さっきないだおどごわらすこももみじみでだちっちゃなてっこパツパツたたいて喜んだのでハズロも白い箱出してニコニコしたときよ。そのおどごわらすこまだおぎの方見でわいわい。おぎの方見でわいわい泣き出したど。見ればガンガンに怒った海がよ、沖の方で相談こぶって海の水みんな集めてよ。なんとしてもタッコみんな飲んじまうとってムクムクモクモクと押し寄せてくるではねえがや。さあ村の人がだはオンオンって騒ぐし、わらすこはまだ涙ふり飛ばして悲しがるべ。そこで八郎が言ったど。泣くなわらすこ、おめえの泣くの見ればおらも泣きたくなる。心配すんな、見てれ。そして海さ沈められで頭だけ出してるさっきの山さ言ったど。うおサミサミ言ってた山子、おらもおめえの隣さ行くからな。今度きゃもう海はジャバジャバガバガバドドンドドンって押し寄せできて、浜辺のタッコみんな人の身にしようとしてだけが、八郎は泣いてるわらすこの頭人なですっと後ろを向いてチラッと笑って、したらばマンツと言ったかと思うと、と両手を広げて寄せくる波子胸で押し返しながら海ん中さぐーぐーっと入っていったど。海は押す、ハズロは押し返す、海はまた押す。ハズロの腹から胸から肩まで水が来てよ、とうとう首から鼻まで水が来たときよ。ハズロはそこら中がひっくり返るような声でさがんだどや。わかった、おらがなすって今までおっきくおっきくなりたかったが、おらはこうしておっきくおっきくなってこうしてみんなのためになりたかったんだな。でねがわらすこ。浜さいだ百姓がだはみんなでだんだんだども、おめえのおかげでおらがだほんとに助かったどやってないだど。だどもわらすこはまだわらすこでよくわからねえもんだから、発郎のなみこ
今まで髪の長さ数をかけていた小鳥めらが頭越えでパーッと飛び立ってピチピチチューチューチクチクカッコーって鳴いて上がり下がりするのを見てちっちゃなてっこパツパツ叩いて喜んでらど。したっきゃハズロの沈んだ後の波子の上にもちっちゃなあわこがパチパチ立ってまるで八郎が笑ったように見えだどし海もハズロが自分の腹の長さ減ってきてけっぱるのでよこれはかなわねえととうとうあきらめてスカダネガラオギノホーサイテドピンオギノホーサイテドピンと暴れていたとそんで今でもオギノホーでは海はドピンドピンと荒れるのよスタドもハズローがけっぱってるハズローがだは波が静かでよハズローがピューピューってくじ笛吹くたんびに白穂は角の村から脇元の岸さスイースイーって走んのよそしてハジロウに腹まで海さ沈められた山子はよ意気地なしでおらさみおらさみって風寒がったもんだから今でも寒風山ってみんなから笑われでせ笑われでも海から風吹いてくればそのたんびにあだまこすくめでおらさみおらさみって泣いてらどあの男わらすこなんとしたってがあの男わらすこはよおっきくなっておっきくなって人のためになったはずろうばまねでよどこかでおっきくなっておっきくなっているべもの。